し。それではミッドフィルダー永井俊太選手へのロングインタビューをお送りする前にプロフィールご紹介しましょう。東京都出身の現在27歳、柔らかいボールタッチに正確なパスで攻撃の起点となるボランチ。高校時代市立船橋高校で冬の高校選手権で優勝。2001年に J1 柏レイソルに入団し、その後2004年2005年は水戸でも活躍。愛媛に来る前まで J1 通算40試合、 J2 で76試合に出場。愛媛に加入後もボランチとして活躍しています。ちなみに2005年には J2 リーグ通算4000ゴール目となる記念のゴールを決めています。それでは永井選手へのインタビューお聞きください。背番号24ミッドフィルダー永井俊太です。はい、よろしくお願いします。お願いします。初めて愛媛に行かないかって話が来たっていうのはどうでした？本当にオファーをもらえるっていうのは光栄なことだと思ったんで、はい、本当に嬉しかったですけどね。あ、やっぱそれは柏でももっと出たい。そうですね、なかなかまあ試合に出る機会がなかったんで、まあやっぱりプロ選手としてやっぱ試合に出ないとなとは思ってたんで、オファーもらったのは嬉しかったです。菅沼選手とかね、はいはい、前に愛媛にいた選手が柏にはいましたけど、はい、まあ決まってからはいろいろ美味しいお店だとか、まあ、もうかなりあいつ愛媛好きらしいんで、いろんな、まあ、聞きましたけどね、なんかサッカーについてはなんかこう聞いたこととか。まあ監督が結構面白い人だって聞いてきましたけど。望月さんが、はい、面白い人っていう感じだね、はい、結構天然だよって言ってましたミノルは怖いって言ってましたけどね、なんかいろいろ怒られた思い出はあるらしいですけど、でもね、なんかだいぶ基礎っていうかそういうところをね、もう一度なんか勉強させてもらったみたいなことが言ってて。ああそうですね、はい、で実際に愛媛に来てからの印象はどうですか、監督は。監督ですか、怖いかと思ったら、天然なとこもあって結構面白い人だなと思います。今日も練習はずっと監督と話してましたけど。そうですね、声かけてくれるのは多いですね、はい、最初の頃はいろいろ戦術とかも、まあ、分かんないところが多かったんで、はいろいろ話す機会は多かったですね、はい、なんかこういう部分を永井選手に期待したいっていう話ももちろんあったと思うんですけど、はい、そうですね、まあ、中盤で攻撃に絡んでいけるようなプレーはしてほしいとは言って聞いてました。はい、でも実際チームに入って、はい、でやっぱりそういうようなポジションをね、はい、これ任せると思うんですけど。そうですね、まあ今いろいろ組み合わせとかもあって、はい、まあちょこちょこ今変わってますね。そうですね、そこまで前に今のところは出れてないかなっていうのはあるんですけど、まあこれからどんどん、そうですね、得点に絡んでいくプレーをしていきたいですけど、本来の、まあ、永井選手のやっぱり一番こう自分でやりやすい位置っていうのはもうちょっとやっぱり前に出るっていう。まあ後ろでゲーム組み立てるのも好きですし、はい、まあそれでちょっと上がってって、うん、で点に絡むプレーも好きですし、はい、まあとりあえずチームを勝てるように、まあチームが本当に今苦しい状況なんで、まあ本当にチームのために本当どうにかしたいっていうのはありますね、本当に勝ちたいんで、そのために自分が何できるかっていうのは常に考えてますけど、今なんかすごくやっぱバランスっていうところをね、かなりやっぱ多分なんか気にしてるのかなっていうところは、はい、そう、まあ、いい面でね、はい、見えるんですけど、どうですか。そうですね、まあバランス今一番考えてるところですかね、中盤でまあ、2人上がらないとか、まあ、本当基本的なところなんですけど、そういうところをしっかりやらないとなと思ってますけど、これなんだろう、中盤でこうどうしてもこうバタついてしまうというところはね、はい、やっぱ今までのこう愛媛で非常にこう多かったので、はい、やっぱそういうところで一つ永井選手入ったことによってなんかちょっとしっくりき始めてるかなっていうところは感じるんですけど、はいはい、まあボールをそこで落ち着かせるっていうのも自分の役目だと思ってるんで、はい、もうちょっとたくさんボールに触ってゲームを作っていきたいですけどね、チームの
そのボール持ってる時間を増やせればなとは思ってますけどね。なるほど、うん、もうちょっとこう触る時間。そうですね、うん、はい、触ることによってこうリズムを作っていくような。はい、そうですね、まあ、ボール持ってプレーする時間を増やさないと、まあ、ゴールにもつながらないと思うんで、うんうん、はい、守りに入った時にやっぱりちょっとね、まだまだバタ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 ってどうしてもやっぱりしてしまうと思うんで、はい、ああいうところってこうどういう風にしたらもっとあれ良くなるのかなとか思って、ね、難しいです ね、 そうですね、声みんな声出して集中切らさないでやるっていうのも一つだと思うんですけどね。いい時と悪い時とかあるじゃないですか、はい、なんでこう分かんできなくなっちゃうんだろうっていうのが、ね、やっぱりあるんで。そうですね、まあ、結構気持ち次第で変わると思うんですけどね、うん、本当に記者会見でもね、はい、あの監督になんで今日はそんなゲームなんですかって、まあ、うちのチームに限らず質問が飛んで、それが分かったら早いですみたいな。そうですね、だから本当に難しいなと思うんですけどね、うん、本当そうですね、まあ、どんなに悪くても1点ポンって取れちゃって、うん、いきなりガラッといいゲームになったりしますからね、うんうん、メンタルの部分も大きいと思うんですけどね、うん、はい、そういうところもどうなんだろう、選手たちをこう引っ張っていってほしいというか、周りの選手引っ張ってほしいみたいなことも言われたり。はい、そうですね、まあ年も本当上の方なんで、そういうところもどんどん声出してはいきたいですけどね、うん、こんなんすれば誕生日で、あ、はい、こんなんちょっと岐阜戦の時。そうですね、まあ勝ちたかったですよね。プレーの中のポリシーというのは何かあります？ポリシーですか、はい、まあ、自分のプレーのこだわり。こだわりですか、ね、まあ、やっぱりパスが好きなんで、うん、いいパスをしたいっていうのは常に思ってますし、うん、まあ、そんなポリシーってはないですけどね、チームが勝つことだけを考えてサッカーはしていますけどね、うん、はい、その中で、まあ、自分のパスが決定的な仕事になれば、そうですね、うん、何かチームのために力になれればとは常に思ってますけど、理想のゴールシーンじゃないですけど、はい、パスのシーンっていうかね、はい、そういうのっていうのはどういう。そうですね、まあ、自分がラストパスでもやっぱもちろんいいですけど、はい、自分のいいサイドチェンジからクロスでヘディングシュートとかいうのも好きですけどね。あ、アシストのその一歩前ってことですね。そうですね、うん、そういうのも好きですね。じゃあ例えばサポーターの人が試合見て、はい、長井選手を見ようって言った時に、はい、どこ一番見てほしいですか。どこですか。 どんなところを一番注目してほしいですか。まあ、一個一個のパスですかね、うんうん、パスの精度だったり、うん、結構サイドチェンジ好きなんで、はいはいはい、まあ、そういうところを見てもらう。一曲ですね、はい、リクエスト曲が欲しいんですけど、なんか好きな曲とかあります。好きな曲ですか、はい、ミスチル好きですね。じゃあミスチル何か一曲選んでください。一曲ですか、はい、何でも好きなんですよね。何でも好きなんですよ。何でもいいんですよ本当に、うん、ですよ。今なんだろう、彩りとか、あ、ちょっと前のやつ、はいはいはい、はい、とか好きですけど。本当サッカー選手というのは僕らの生活に新たな色を加えてくれますよね。そんな永井選手のサッカーのルーツについてのお話、続いてはお送りします。ちなみに永井選手のお父さんは日本代表フォワードとして、そしてジェフユナイテッド市原、アルビレックス新潟の監督としても活躍した永井義和さんなんです。そのお父さんとの話も出てきました。スコツやってきたタイプなんで。あ、そうなんですか。いや、お父さんも元日本代表の選手だった比較的こうなんかサラブレッドなイメージだと言われると思うんですけど。そうですね、まあプロ入ってからはそんなに試合も出てないんで、まあ高校の時は選手権優勝したりとか、はい、そういうのはあったんですけど、はい、プロ入ってから優勝とかも経験ないですし、まあ、J2 から J1 に上がった時、そういうのとこに関われたっていうのはありますけど、はい、そうですね、まあ、なんかカップ戦優勝したりもとかもないんで。